はい、お昼ですね。なんか作んなきゃいけないね。何か作んないとね、じいちゃんが食べなきゃいけないんで、何作るかっていうのが問題ですな。ビールがあるぞ。ご飯はこれだよな。ご飯、俺はそんなにご飯食わないでいいんだけどさ、じいちゃんは食わないといけない。これかぼちゃです。かぼちゃ。何があるんだっけ。とんかつがあるね。とんかつがあるでしょ。これがあるもんね。じゃあとんかつでもね、とんかつでも じゃあカツ丼作ろう。これでね、作ります。カツ丼はだいたい水を張って、フライパンにね、水張って、牛丼とね、同じ作り方ですよね。やっぱまあ大変だよね。毎日なんかご飯食っていかなきゃいけないからさ、人生ってのはさ、めんどくさいからね。今2時ですからね。あれです、美味しく今ぐらいご飯作っとくと、食べさせておくと、晩ご飯もね、また適切な時間に作れます。ちょっと寝ちゃいました。明日3時までになんか作るんじゃない、なんだよな。あー、今日もアマゾンプライム遮断線といかんな。あれ、ああやってやるんだよね。思わず、ポンとレンタルさせるんだよね、人生。大変だよね。やっぱ、玉ねぎってすごい美味しいですよね。玉ねぎはね、甘みがあってね。で、その人は、こう切ったら、僕、洗うのあんま好きじゃないんですよね。せっかくの美味しさが逃げていくような感じですよね。よく潰すっていうか、こう玉ねぎ一個一個バラバラになってないとダメだよね。で、このせっかくの美味しさを逃がしていけんっていうことで、このままこう入れちゃうね。おい、洗わないでいいの。やっぱで、こっちはでね、今汁で煮てます。で、カツが2つ、まあね、カツ2つとなんかシューマイにレンコンがありますから、もうみんな一緒にね、やっつけちゃいましょう。一晩経つとさ、天ぷらってもうなんていうの、旬を過ぎるでしょ。旬を過ぎるでしょ。これレンコンだよね。だからまあ、これはもうみんなこうやって、うまい。パッパッ、おばあさんをすればなんとですね。じいさん来ました。いらっしゃい。今作ってたよ。今ご飯作ってやけ、待ってね。来なよ。何しようか。上がって上がって。いい格好してるね。いいお湯だったろ。お風呂よかったろ。また入ろうね。ちょっと待ってなね。今カツ丼作ってやっけね。はいはい。めんどくさいだけど。これ一番簡単なんだ。昨日作って余ったカツ煮るだけだ。楽だしな。まあそっちで食べて、待ってて。今作るっけね。ということで、カツ丼です。カツ丼です。
これで出汁とね、醤油だけで、あ、テレビ見ててくれる、まだちょっともうちょっとかかる、うん、いいよ、うん、待ってるところにパッと出るほど簡単入るねえわ、うん、もう一杯やっかね、一杯やるかね、風呂上がったし冗談だよ、まあそうだし、いっぱいはうまいさ、いっぱいはうまいからね、うん、まあね、うめからっつっていっぱいばっかやってらんねえわね、ちょっとテレビ見てて少し見ながら、うん、いや、やめようだ少しもらうかね、少し飲むか、うん、まず座ってて、しばらくね、うん、いい天気だな、うん、いい天気だね、じゃあ俺も少しもらおうかな、おお、2人で少しもらおうか、もう天気待ってて、まだ待ってて、今作ってやっけ、うん、でもまあ一杯ぐらい持っていこうか、うん、いいや、ちょっと待ちな、今じゃ持っていくよ、行ってよ、うん、ちょっと待って、あ、めんどくさいことしないな、うん、めんどくさいことしねえよ、うん、今、はい、はい、じゃあカツをこう入れてね、煮始めます、ご飯、うん、簡単なやつでご飯が飛んで、うん、簡単なやつだよ、こう見えてますね、いい天気だね、うん、夜寝たかね、夜寝たかね、うん、うん、うまい、うまい、もうちょっと醤油強くてもいいですね、よいしょ、で、こっち側で味噌を入れて、何を言ってきたか知ってるじゃん、だから入れから四季を乾かしてやる、うん、今乾かしてるんださ、いい天気だな、うん、いい天気だね、あ、よいしょ、それで大事なのが、これを、汁を、一旦こっちに移します。ね、汁を移したら、卵を割って、うん、逃げ上がりたがってるじゃん、うん、逃げ上がりたがってるじゃん、眉、眉、あ、黒ね、ワンちゃんね、今できるよ、鶴、鳥、鳥来てるかね、何、いや、なんでもね、いい、鳥、鳥来てんだかと思って今はい、いいですね、卵は閉じられました、よいしょ、ほどほどとね、なってますね、こっち側で、いやー、あー、いい天気だね、ご飯はこんなもんでいいかね、こんなもんですね、ご飯だって、うん、イエス様の食べれるものがいいよ、うん、今できるよ、今チンしてやるよ、はい、で、ここのものは弱火で、ね、
はい。味噌汁に、はい、味噌汁ですね。うん、味噌汁。久しぶりにね、お風呂入ったから。きんぴらごぼうね、味噌汁にきんぴらごぼうで、パヤッパーで、おいしょ、ご飯でござる。わーがね、ここにこうカツがカツ丼、はい、カツ丼が出来上がりましたよ、はい、ちょっとお待ちくださいね。はい、どうぞ。カツ丼、うまそうだろう。はい、これは味噌汁で、はい、おかずで、はい、じゃあお待ちかねの一杯だね。いただきます。うん、酒ねえな。今日はこっちだ。ちょっと待ちね。しばらく、あれだね、しばらく酒飲んでなかったね。まあいいよ、今日はこれで夜飲まねばいい。うん、はい、じゃあストップしてくださいよ。うん、もう半分でいいですよ。こんなでいい？うん、ないじゃん、どうぞどうぞ召し上がれ。じゃあ美味しく食べてね。俺も食おうかな。チピッと腹減った。はい、もう一杯やっていいかな。俺はまあ仕事あるってな。よいしょ。ああ、ヨーグルトまだだった。ちょっと待ってね。お？今ヨーグルトだった。ああ、お味はどんなもんだね。何もいっぱいも。うん。これはうまい。うん、もうちょい。ヨーグルト、リンゴにヨーグルト、まいちゃん、しまうの忘れてて。美味しいかね。ん？スプーンを食いやすいかな。スプーンあげようか。うんうん。いやいや、ご飯あれだ。汁であれだと食べに行けさ。あっちゃろ。あっちゃろ。うん。わりね。いや、うまいから。うまいよ、これこれ。はいはい。これ食うな。うめろ。うん。はい、じゃあヨーグルトね。はい、どうぞ。いいね、日曜日の昼間からいっぱい。お前おいで、お前。はい、はい、もうあげるよ。はい、お前。よいしょ。はい、ということで、皆さんも美味しい晩ご飯、お昼ご飯食べて元気に過ごすでございませんか。みんなとリンゴで食べるもん。リンゴの皮食ったんだよ。
だからさ。うん、大好きださ。まゆちゃん大好きだよ、皮。はい、ということで、これはとんかつ。カツ丼でございますね。おめさんは身の方大好きだろ。ちょっと魚があるから、魚をね、ちょっと食べようかと思います。はい、じゃあ皆さんも元気で。ね、バイバイ。よいしょ、じゃあ俺はこれ食うよ。